れ、アヒナは野郎のレアリーグカードをもらった。何それ、レア。アユナはレアという言葉の響きに弱かった。ほい、ということで今回もやっていきたいと思います。さあ、ってことでターフスタジアム行きますか。あったあった、ターフスタジアム久々の。でも周りの人たち平和そうやけどね。ジムは何度でも挑めるんだな。諦めない心を試してるな。おー、そうなんよ。ジムリーダーのリーグカードにはいろんなエピソードが載っているぜ。読んだよ、ちゃんとみんなの。お、あ、ネズもおるやん。どうしたの。お、君は。おー、チャンピオン来てくれたんですね。どうしました。お久しぶりですのんきな挨拶ですね。新しいチャンピオンはダイマックスより大物ですよ。実はネズさんとのエキシビションマッチの途中、トレーナー不明のダイマックスポケモンが乱入してきましたね。あ、今戦いよったんや。そういうこと。観客やスタッフたちを避難させていたんですよ。あ、確かに周り誰もおらん。なんか街の中は平和そうやけどね。北側の観客全員避難終わったぞ。おお、先に来とったんや。聞こえたと思うけど、ダイマックスはまだ暴れてる。ホップさん助かりましたよ。さすがはジムチャレンジャー、頼りになりますね。セミファイナルトーナメントで敗退したけど。あ、あゆな、赤いのと青いの追っかけてたらターフスタジアムに入っていくのが見えてさ。あ、ここ来たんや、やっぱり。後をつけたら突然こんな騒ぎになって、ほっとくわけにもいかないし手伝ったんだ。だからごめん、あいつら見失っちまったぞ。あー、別んとこ行った。ふん、ホップさんが見かけた怪しい人物も気になりますが、今も暴れてるダイマックスポケモンをおとなしくさせましょうよ。非常に手強い相手なんですよね。チャンピオンのアイナさんにも手伝ってもらえると嬉しいですよ。もちろん。ではバトルコートへ向かいましょう。俺も手伝いますかね。ポケモンに罪はありませんが、ステージを邪魔されてはちょっと許しがたいですよ。ほら、元チャンプの弟よ、君も来るのです。俺がついていっても力になれるかどうか、みんなの足手まといになっちゃうかもしれないしさ。多分ですけれど、ダンデなら迷いませんね。道には迷うけど。誰がうまいこと言えと。行きますよ。あ、分かってるぞ。行くんや、結局。ネズさん、兄貴だからなのか、何かと世話してくれますね。さあ、僕たちも行くとしますか。よし。何、誰なんかめっちゃ歌う気満々みたいな。おお、アマージョ。声が怖いよ。ここは相手は草、草か。ターフタウンやけん草っていうことなんかな。そういうことではなく、まあ、とりあえず一発でいけるとは思うけれど、大バーンでいこう。あ、そういう感じ。あれや、あの何、ワイルドエリアの、ワイルドエリアの、巨大なポケモンと戦う時のバトルの仕方と一緒や。この4人で戦っていくスタイル。なるほどね。大バーン。なんか微妙に残った。何その微妙な感じ。残るなよ。残るなよ。まあ、誰か攻撃してくれるやろ、あれ。はい、オッケー、ありがとう。ありがとう。よしよし。あ、小さくなった。あのポケモンはどうなるん？捕まえるわけではなさそうやね。あ、正気に戻ったんかな。野郎は元気のかけらを使った。ふん、とりあえず人だらなくですね。操られとったんかな。ダイマックス、やはり好きになれないですね。ネズさんのダイマックス嫌いは相変わらずですね。しかしさっきのダイマックスは何か奇妙でしたね。トレーナーがいなかった。それにポケモン自身も力を制御できなくて戸惑っている感じだったぞ。ですね。ダイマックスは通常ダイマックスバンドにポケモンが応えることで発動しますが、ポケモンとトレーナーのハーモニーにノイズがありましたよ。アイナさんは何か感じました？うん、分からんけど、まあ感じたかも。適当ですね。アイナさんも違和感があったんですね。こちらのポケモンのトレーナーも見当たりませんし。でもワイルドエリアのポケモンはさ、あれやん、トレーナーおらんけどダイマックスするやん。トレーナーも見当たりませんし、謎が謎を呼ぶ事件です。
こちらのポケモンはターフジムで責任を持って保護します。みんな本当にありがとう。おかげで助かりましたよ。それとアイナさん、僕の助けが必要になったらいつでも呼んでくださいね。何それ、アイナは野郎のレアリーグカードをもらった。何それ、レア。アユナはレアという言葉の響きに弱かった。ほんならアマージュちゃん、僕についておいで。おお、小走りでついていきよる。おおや、おやおや、あのダイマックスを収めましたか。おおや、おやおや、さすがはリーグチャンピオン。何で受付におるん。あ、お前らやっぱりここにいたんだな。何、しゃがんで隠れとったん。口立てね何かと思った。口立て返せよ。おや、あなたのものでもないでしょうに。たとえあなたのものでも返しませんけどね。うわ、ムカつく、あの感じ。なんだと、そこから出てこいよ。どなたですか。観客やスタッフが避難させたはずですよ。世俗のルールは我々には関係ないこと。そう、それこそがセレブリティ。は？うん、それが素直な感想やと思う。と言いますか、なんです、あなた変な髪型。人のこと言う。おまけに全身白黒、ナンセンスですね。兄じゃ、失礼な人は信用されませんよ。どちらかというと、ソットの髪型がおかしい。しかし実験は成功ですね、弟よ。次はもっと強いポケモンをダイマックスさせましょう。最終的にはザシアンとザマゼンタの本性を暴いてやるのです。何、本性って。ザシアンとザマゼンタが何だって。ニックキチャンピオンよ、我々はこれからどんどんダイマックスを暴れさせます。止めたくばせいぜい我々の華麗な押し入りを追いかけてくることですね。セレブリティ、それではグッバイ。待て、この騒ぎ、お前らの仕業だったのかよ。ホップ、落ち着きなよ。相変わらずノイジーだね。どっから出てったんや。裏口があるとかかな。でもあいつらが逃げちゃうぞ。トラップの可能性もあります。不用意に追うのは反対ですね。でもさ、分かったよ。いつの間にかなんか受付の人おるんやけど。それでオーケー、少しクールにおなりなさい。あいつらがポケモンを無理やりダイマックスさせた、言ってたことからほぼ確定ですね。しかもこれからもやるって言ってた。止めないとだよな。屈した盾を取り戻すところじゃない。アイラ、ネズさん、あの二人を止めないとぞ。次はどこに向かうんだろうか。赤いのと青いの次はどこに行ったんだ。アイナ、とりあえず外に出るぞ。ダイマックスバンドを持たない二人がどうやってポケモンをダイマックスさせたんでしょう。草バッチ似合ってますね。アイナさん、その調子です。ありがとう。何がその調子かはよくわからんけど、もうチャンピオンですよ私。いたアユナ、大変だよ。ターフのガラル粒子反応が収まったかと思ったら、今度はバウスタジアムとエンジンスタジアムで膨大なガラル粒子が観測されたので、結局ターフスタジアムでは何が起こってたの。ありのまま教える、大げさに言う必要はないよね。ダイマックスしたポケモンが暴れてた。これシーソーコンビの仕業なの。あ、ソニア、ホップにネズさん、どうしてターフスタジアムから。スパイクタウンじゃないですよ。そんなん分かっとるやろ。元ジムリーダーですからね、どこにいても不思議じゃないです。あ、もうマリーに譲ったってこと。それよりも他のスタジアムでダイマックスが暴れてるですと。ええ、ターフスタジアムと同じ反応が他の町からも。マリーが心配です。あ、スパイクタウンは大丈夫っぽいです。まあスタジアムないしね。バウスタジアムとエンジンスタジアムだけ。そうですか。ポケモンが勝手にダイマックスさせられるなんて放っておけない。アイナもそう思うよな。もちろん二人組を追おう。追いかけるにしても彼らがどこに向かったか。シーソーコンビのことは私に任しといて。ネットの目撃情報で居場所特定してやるわ。おお、ネット偉大やね。情報収集はソニアさんに任せて、俺たちは他のスタジアムを助けに行きましょうか。あ、ネズさんも一緒に来るの、マジで。俺、誰かが困ってるなら力になりたい。だからアイナ、一緒に頑張るぞ。あとオーノで先に行くですよ。どっちのスタジアムに行くかは君に任せます。じゃあ先にバウスタジアムに行こう。シーソーコンビって目立つから探すの簡単そうよね。SNS で検索検索。
確かに目撃情報は多そうな気がする。髪型が目立ちすぎるもん。で、あのレアリーグカードっていうのは一体何なん？やろう。あ、これ変わっとる？変わっとるよね。え、変わったよね。え、違う？こっち？え、違う、これが元々のやつで、こっちが新しくゲットしたやつや。ちょっとラメが。え、これはなんか違うの？ん？どうなんやろ。いや、変わっとんかな、書いてることも。勝負を楽しむため成績は振るわないが、やろう本人はとても強い。ジムチャレンジでウールーたちが壊す牧草ロールは1個350キロもあるが、やろうは点々、違う、軽々転がしている。合わせてウールーも転がる。転がりすぎてジムスタジアムから逃げ出したウールーを追いかけるやろうとワンパチを、さらに街のみんなで追いかけるというのがターフタウンの新名物。新名物。え、前のやつはどんな感じやった？あー、なるほどね。うん、やっぱり内容も違うね。じゃあこれから更新されていくっていうか、レアカードがこの後ももらえるっていうことなんかな。はい、ということで、じゃあ今回はこの辺で終わりにしたいと思います。最後まで見てくださってありがとうございます。よろしければチャンネル登録、グッドボタン、ツイッターフォローお願いします。最初から見てもいいよという方は動画の概要欄に再生リストのリンクを貼ってますので、そちらからどうぞ。いつもたくさんのコメントありがとうございます。また次回の動画でお会いしましょう。またねってことで、次はまあバウスタジアムに向かおうか。そこでまたダイマックスしたポケモンと戦うってことか。頑張っていこう。